さあ行くぞ。最高の天気だ。よし。焚き火に魅せられた男たちが集う札幌ファイヤープレイス協会会長藤倉孝之さん。車に食材やアウトドア用品を積み込み、仲間と待ち合わせた秘密の場所へと札幌の自宅を後にします。どこに向かってるんですか、これ。いや、実はね、これから行くとこはね、我々はホーリーフィールドとこう呼んでるんですね。というのは、ファイヤーの聖地だと。札幌から車で走ることおよそ1時間。焚き火の聖地ファイヤータウンは栗沢町の西部北東にありました。そこには大きなファイヤープレイスと西部劇に出てくるような建物が一軒建っていました。聖地に入りましたね。ここからこちらその通りなんですね。はい。これを建設始めたのはいつぐらいからですか？ちょうど7月初旬ですね。はい。夢のファイヤータウン建設にあたり、彼らが最初に行ったのは地元住民への説明会。地域との交流を一番大切にしたかったからです。そして今年7月、建設が始まりました。記念すべきシンボルハウスに選んだのはもちろんバー。設計から建設まで休日返上で彼ら自身が行いました。全体の設計は僕がやったんですけどね、もう最初は1年がかりかなと思ったら、毎週のように皆さん張り切っちゃって、小学校の時にそれこそ考えてた世界で、憧れてた世界ですから、まさか実現するとは思ってませんでしたね。ファイヤータウンに札幌ファイヤープレイス協会のシンボルフラッグが掲げられ、焚き火の準備が始まります。火をつけるのは会長藤倉さんの役目です。いつもだね。また長い夜かと。夕食の準備が始まった頃、地元の人がやってきました。差し入れ？差し入れ。何？いやこれあれそのまま湯がいて味付けしたらすごく美味しい。もうもう焼いてください。うわすごい。畑の先生です。元気であれば。出来栄えどうですかこれ？素晴らしいね。もうデザインから大したね。よくてね、いやもうびっくりした。近いからね。皆さんと一緒にまたね、会話でもできるし、いいな。そしてまた一人。こればあちゃんです。ばあちゃん。いやありがとう。ばあちゃん連れてきて。さっき言っといたんだわ。そしたらばあちゃんに言ったから。一緒にね。多分今日つけたばっかだからそんな味は染みてないと思うけど。あ、そう。食べてください。ありがとうございます。ありがとう。茜色の空の下、始まった夕食はもちろんダッチオーブン料理。よいしょ。具沢山シチューです。中に何？チーズとかベーコンとか牛乳とか。それはされてるわ。豪華ですね。チリコンカーンで。チリコンカーン？はい。コンチンカーンみたいな。うまい。立ってでもここまで匂いがくるよね。くる。鶏肉ドロドロだよね。本当贅沢だね。で贅沢と言ってるんじゃない？自然な甘さなんだよ。汁うまいな。この焚き火の火と風鉄のダッチオーブンがもう両方ともいい、相乗効果でいい仕事をしてくれますので、私はもう、調合をしっかりすれば、あとは勝手に調理してくれます。完成したばかりのシンボルハウスのバーにも地元の農家の夫婦がやってきて話が弾みます。こういうものが作りたいんだという話聞いた時は
どういうふうに感じました？いたずら好きなそう思わない？都会の人って田舎が好きだってすごくいいって言うけど、通りすがりの田舎が好きなんで、この人たちは本当に私たちの田舎どこを大事にして私たちを大切にしてくれる。だからすごく嬉しいですよね。東京じゃ絶対にこういうねパチパチは聞けないから。東京からやってきた山口さん、焚き火とともにメンバーの親父たちにも大きな魅力を感じています。まあはっきり言ってバカな親父ですね。人間要するにバカになりきれる、年取ってくるとだんだんバカには絶対なれないんで、どっかでブレーキかかっちゃうんで、それを真剣にバカをやるっていうことができる大人たちだと思いますね。そこに僕は魅力感じますね。栗沢町北斗に誕生した焚き火の聖地。なぜか焚き火の周りには自然と人々が集まります。やっぱり焚き火の魔力なんだろうな。だからやっぱり焚き火ってのは人をこう集うっていうかね、そういうものが絶対あるんだと思うのね。だからそういう意味じゃこのに集まれ、焚き火に集まれ、ここファイヤープレイスの聖地北斗から多くの人に焚き火文化を伝えたいな。焚き火に魅せられた親父たちの夢はまだまだ終わりそうもありません。